バトルブレイダーズ、それはナンバーワンブレーダーを決める最高の舞台。誰もが出場を夢見るその裏で不気味に渦巻く陰謀があった。これは悪しき野望を阻止すべくバトルブレイダーズを目指す熱きブレーダーたちの物語である。まずは3位の鋼銀河選手、剣道優選手、大鳥翼選手には1000ポイントの贈呈だ。準優勝の弓矢健太選手には3000ポイントだ。そして見事優勝した立上京也選手には1万ポイントが贈呈されるぞ。それをここまで京也選手が獲得したポイントに加えると、これで京也選手はバトルブレーダーズ出場資格5万ベイポイントを突破。全国で初のバトルブレーダーズ出場決定だ。よし、さすがです、京也さん。京也一番乗りからね。やったな京也、おめでとう。先に上がって待ってるぞ。ああ、すぐに追いついてやるから見てろって。僕だって負けないからね。絶対バトルブレーダーズで出場を決めてみせるから。おう、次に会う時はバトルブレーダーズだ。うん、はん、あんなの実力じゃないよ。僕の方が全然強いのに。強い者が勝つわけじゃない、勝った者が強いんだ。何言ってんのさ。お前が僕の邪魔さえしなきゃこんなことにはならなかったのに。天道くんと翼くんの二人を競い合わせ、ブレーダーとしてのレベルをもう一段階上げるつもりでしたが、どうやらそれが思わぬ副産物を生んだようですね。面白い、面白いではないですか、鋼銀河。そうでなくてはいけません。それでこそ龍河様の相手となるにふさわしい。その力を持って駆け上がってくるがいい。バトルブレーダーズで再び龍河様の糧となるために。なんてことだかに。あの京也がバトルブレーダーズに一番乗りだなんて。だがしかし、この俺の目はごまかせんがに。あのバトルで最も注目すべきはリブラとアクイラを一気に吹っ飛ばした銀河のペガシスだがに。
これはダークネビラにとって一大事かもしれんかに。待て待て、逆に俺にとっては大チャンスかもよ。銀河のバトルブレーダーズ出場を阻止すればダークネビラは安泰、大道寺様は大喜び、そしてこの俺は昇進間違いなしがに。ガーニカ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 ニ。見て、これが決勝バトルの分析よ。あの時リブラとアクイラの激突でものすごいパワーがあの場に発生していたわ。ところがペガシスの技で生み出された真空がそのパワーを完全に吹き飛ばしてしまったのよ。こりゃすげえ。でもその力をコントロールしきれずに自分も吹き飛ばされちゃったんだからダメダメだけどね。あの技はほんと暴れ馬もいいとこよ。だったらコントロールできるようになってみせるさ。あの技が完成すれば誰にも負けないペガシスの新しい必殺天技が作れるかもしれない。確かにその可能性はあるわね。あの技をコントロールするには俺にもっとすごいシュート力が必要だ。今のままじゃ技にシュート力が負けちまってる。そのためには特訓あるのみ。特訓特訓また特訓だ。そうだ、それならこれを使ってみるといいかも。え、なにこれ。デジタルパワーランチャー、最新型のランチャーよ。デジタルパワーランチャー、これでシュート力がアップするのか。論より証拠、ペガシスをセットしてみて。あ、おう。あとはいつもの通りゴーシュート。おう。ゴーシュート。お、53,642。なんだこの数字。そのデジタルパワーランチャーはブレーダーのシュート力を数値化して表示できるのよ。え、じゃあこの数字が今の俺のシュート力ってわけか。へえ、面白い。これなら特訓でどれだけシュート力が上がったか一目瞭然。やる気が出るでしょ。ああ、サンキューマドカ。よし、ガンガン打って数値を上げてってやるぜ。その息よ、銀河。カニ、この格好なら誰も俺だとわからないカニ。おっ、54,036。さっきよりちょっと上がったわ。よし、もういっちゃおう。ゴーッチャン。おお、数字が揃った。わあ、すごい。よっしゃ、まだまだいくぜ。おお、ベイブレイド。It's a great! Cool! Nice! Wonderful! 実にグレイトなベイですね。な、何この人。俺に聞かれても。おお、ミーは怪しいものではありません。 My name is クラブ・ムッソリーニ。世界でも有名なコマの研究家です。コマの研究家。 It's true、 本当です。これをルーク、ルーク。おお、すげえ。どんぐりのコマに惑星ゴマ、ベイゴマにベイブレード、すごいコレクションね。信じていただけましたか。え、ま、まあミーはもっともっとたくさんベイを見たいのです。だから今度開催されるバトルブレイダーズはとても楽しみです。なるほど。ところでユーとペガシスはあと少しでバトルブレイダーズに出場できるとか。あ、まあそうだけど。ユー、そんなグレイトなベイをミーに見せていただけませんか、プリーズ。おお、いいぜ。ほら。おお、これがストームペガシス。 It's great! これでバトルブレイダーズに出場するのですね。いやー、まだちょっとポイントが足りなくてさ。おお、それは残念。あと何ポイント足りないのですか。あ、48,000ポイントだから、あと2,000ポイントだな。
おお、ミーにも見せてください。お、しめしめ、調べた通りだがに、あと2000ポイント絶対ゲットしてバトルブレーダーズの出場を決めなきゃな。おお、言うならあと2000ポイントくらいわけないね。バッチ、だからといって気を抜いてはいけません。ほんのわずかな油断が命取りね。ああ、わかってる、ありがとう。いえいえ、あとちょっとです。頑張ってください。ポイントはもういいか。え、ああ、え、あんなところに七色ガニが飛んでます。どこどこ。七色ガニって、あ、ほんとだ、変なの。なんだ、バトルブレーダーズの宣伝のアドバルーンじゃない。でも、いつの間にあんなのが。おお、そうでしたか。バトルブレーダーズ、みんな大注目ね。ではこれ、お返しします。大切なポインター、サンキューでした。あ、うん、おお、もうこんなタイムね。それでは、ミーはおいとまします。おいとまなんて知ってるんだ。グレイトなベイを見せてもらって、サンキューベリーマッチ。では、ミーはこの辺で。あ、そうだ。銀河、さっきの新型ランチャーにはベイポインターの機能もついてるの。今までのポイント移し替えてあげるわ。え、本当？新型のランチャー、ベイポインター機能を。クラブさん、ランチャーにも興味があるとか。ええ、別に。まだか、じゃあ頼むぜ。任せといて。あれ、静かに、静かに、変だな。あ、お、これシールにポイントを書いてあるだけじゃない。どういうことだ、さっきまではちゃんと。あ、まさか。お名前は何と言いましたっけ。クラブムッソリーニ。クラブってカニのことですよね。ファイナルアンサー。ファイナルキャンサー。あ、やっぱりワタリガニか。俺のポインターをどうするつもりだ。お、待てワタリガニ。待ちなさいってこのカニ。待てワタリガニ、俺のポインターを返せ。誰が返すもんかに。ここまで来れば安心かに。48000ポイント、よくもこんなに溜め込んだかに。だがその苦労も水の泡、いや、カニの泡だかに。カニに、このポイントをいただいてしまえば俺様のポイントは5万を突破、バトルブレイダーズ出場権獲得だかに。いただきます。俺のポイントを返せ。くにー、諦めの悪いやつだかに。だが、おさらばだかに。いいげ、待て、ポインターはいただいたかに。さらばだかに。メインポイントはブレーダーの魂。お、あ、メインポイントはブレーダーが戦ってきたバトルの証。それを卑劣な手段で奪おうと。なんだかに。あ、うん、誰だお前は。我が名はフェニックス。なんなのこの人。一体何者なんだこいつ。そのポインターは俺のなんだ、返してくれないか。いいだろと言いたいところだが、ベイポイントを粗末に扱う者に渡すことはできん。なんだと。このポイントはただの数字ではない。お前が戦い打ち破ってきた
ライバルたちの魂がこもっている。俺を粗末に扱う者にはバトルブレイダーズに出場する資格はない。ましてや先だってのチャレンジマッチのようなふぬけたバトルならなおさらだ。な、俺はあのバトルに自分の力の全てをかけて戦ったんだ。取り消せ。あれがお前の全てをかけたバトルだと。ならばこのパワーフェニックスを相手にもう一度見せてもらおうか。お前の力の全てというやつをな。銀河、俺が勝ったらそのポインターは返してもらう。いいな。いいだろう。ちょっと銀河、こんなバトルやる必要ないわよ。そいつにポイントを奪う権利なんてないんだから。ふぬけたバトルなんて言われて黙ってられるか。勝ってポインターを取り返す。できるのか。お前にこれ以上口で言っても始まらない。バトルで証明するだけだ。ならば。お銀河ついつはお前しかい。あのボトム、まさか。あのボトム、もしかして金属でできてるの？そんなの聞いたことない。それがどうしたってんだ。どうした？その程度の力でバトルブレイダーズに出場しようというのか。気をつけて。金属製のボトムは極端に摩擦抵抗が少ないわ。それだけパワーがあるってことよ。くそ、だったらこれを受けてみろ。ペガセス、シューティングスターアタック。やったそんな、こんなの偶然よ。果たしてそうかな。だったら今度は鉄骨ごと吹っ飛ばしてやる。そうはいかん。今度はこっちの番だ。フィッシュの炎は全てを焼き尽くす。そんなバカな。鉄骨が溶けるなんて。このままじゃペガセスは。うわあ、まともに食らったらいくらペガシスでもただじゃ済まない。これほどのブレーダーがどうして今まで誰の目にも止まらなかったんだ。どうした、力の全てをかけて戦うんじゃなかったのか。何、俺はいつだって本気で。ならばなぜお前は負けても笑っていられるのだ。仲間が優勝できたから、納得のいくバトルができたから、次につながる何かを見つけたから。だがしかし、このバトルに負ければ次はない。その覚悟を持たぬ者に、礼は極められない。目の前のバトルで、全てを燃やし尽くす覚悟を見せてみろ、鋼金が。全てを燃やし尽くす覚悟。わかったぜ、俺の覚悟を見せてやる。その炎を消してやる。炎は真空の中で燃えることはできない。銀河、あの技よ。おう、やってやるぞ。ペガサス、エンド
ガシス。これが覚悟の差だ。覚悟の差だと。そうだ。己の全力をかける。口にするのはたやすい。しかし、現実とはこういうものだ。なんてひどいこと。敗北とは全てを失うこと。覚えておけ、ハガネキング。お前にはその覚悟が足りなかった。わかったな。くそ、お前の言う通りだ。俺にはブレーダーとしての覚悟が足りなかった。キング、お前に負けてポイントを全て失って初めてそのことを思い知ったぜ。でも俺は立ち止まるわけにはいかないんだ。1から、いや0から出直すんだ。たった今からバトルブレーダーズに優勝するまで俺は二度と負けやしない。俺が負けるとき、それは俺がベイをやめるときだ。見てろよ、今からだって遅くない。俺の全てをかけてお前とのバトルで失ったものを取り返してやる。それでいい。その覚悟だ、ハガネキンガ。銀河の前に新たな強敵が現れた。きらめく湖畔に一点の曇りもなく回り続ける謎のベイ。月明かりをスポットライトのように浴びて輝くその姿はまさにベイのプリマドンナ。夢を奪われた天才が今新たな夢の舞台で華麗に舞う。次回、輝けビルゴにゴー